11月12日、ワシントン会議壁頭における合衆国全権ヒューズ国務長官の提案中、廃棄艦の条項について詳細を発表します。すでに発表する4原則に照らして、各国の廃棄すべき主力艦は、アメリカ合衆国1、目下建造中の主力艦15隻、2、デラウェア及びノースタゴダを除く老齢戦艦15隻、イギリス1、未だ寄港せざるも、すでに経費を支出したる新フード型2隻、2、キング・ジョージ御請求を除く第一戦艦及び老齢土級戦艦19隻、日本1、未だ寄港せざる戦艦キー・オワリ第11号、第12号、並びに巡洋艦第8号、第9号、第10号、第11号の計8隻、2、すでに浸水せる戦艦陸奥、現に建造中の土佐及びカナ、巡洋戦艦天城、赤城、並びに今だ寄港せざるも、生還材料の収集を追われる熱海、高尾。この土佐屋、できたばかりの陸奥を無視するようなんて、そんな取り決めってありますかね。竹中中尉、この会議の成り行きをどう思う。まとまると思うかね。思いたくない。思いたくはないけれど。けれどどうなんです。世論だよ。新聞を見たまえ。世間では陸奥一隻が助かるかどうかの山間的興味しか持ってない。残念ながら僕には希望的観測は持てん。何だいこの設計は。は？あ、トン数を増やしますとどうしてもこの大きさに。この程度なら君アメリカの同心艦だってわけが考えつけよ。その先だよ君、その先を越すんだよ君。僕らは帝国海軍11号12号戦艦を設計してる。そうだろ君。どこな君の頭の中にはまだ自衛の機体がたくさんあるはずだ。多少しみはいかんよ君。もう一遍やり直してまい。主任、ワシントン会議はどうなるんでしょう。アメリカは第11号第12号戦艦の配給を要求していますが。それが君の仕事にどんな関係があるんだ。君はまた仕事しながら何考えてるんだ。そんなことだけで立派な設計ができるはずないぞ。しかし主任、我々は長門、陸奥、加賀、土佐、赤城の新鋭主力艦が太平洋を走って日本を守る日のために全力を尽くしてきたんです。それなのにこの間までは我々の建艦計画は。山岸、建艦の計画は神ご一任に侵されて定めたものだ。我々造船艦はただ脇目も振らず湯船を作り立てまつることに努力すればいいんだよ。
吉野。対戦景気に浮かれおって、シャバの奴らあの手だらけだ。言うな、朝霞。シャバか。この俺が明日からシャバの風に当たるんだ。飲もうよ。今夜、大いに飲もうよ。なあ。かろう、思いっきり飲むんだ。貴様まだ見たことなかったな、宮森の裸踊り。そうそう、腹に墨で人の顔を描いてな。よし、めったに公開戦士のもんだ。今夜、吉野のためにご披露するかな。どうした？うん？その前に加藤閣下にお別れを申し上げたい。閣下に？そうか。いや、こんな時に閣下にお会いするのは何よりだ。勇気100倍するぞ。我々も一緒にお見舞いに上がろう。うん。目がつきました。けれどどうしても辛抱できないのは国民の態度です。アメリカ政府におだてられてアメリカの国民が一緒になって騒ぐのは仕方がありません。けれど日本の国民までがいたずらに平和だの幸福だのという言葉に幻惑されてアメリカの肩を持つ。これで日本の将来はどうなるでしょう。今度の会議で敗れたのは国民の支持がなかったためだ。私はそう考えております。ワシントンで血のにじむような苦労を取れていた閣下に対して国民の世論は何と言って報いたでしょうか。よし、軍艦は減っても海軍魂は減らんはずじゃ。東郷閣下はそう慰めてくださった。また主力艦の制限はされても訓練に制限はあるまいと、こうも教えてください。この駅だ。はい。平賀様がお見えになりましたら。お、どうぞ。お邪魔ではありませんか。お、いやいや、海軍大学の郷城者どもでな、横須賀校長の水戸主任。大学から校長見学に行った時いろいろお世話になっております。その説はありがとうございました。失礼します。失礼します。くれぐれもご自愛を願います。吉野。はい。お前、身の振り方は決まったのか。は。そうか。まあ、国の温泉にでも使って、ゆっくりと体を休めたら、もう一遍は死んでこい、やってこい。は。人間の使い道はいくらでもある。くよくよせんでもよい。はい。では失礼します。平賀君。まあ、かけたまえ。は。閣下。だいぶお痩せになりました。ご心労をお察しします。いや、あんた方にも申し訳がない。わしらの力が及ばんでの。閣下、何をおっしゃいます。いや、88艦隊の計画にはわしら思い切り無理も言え、またできぬ相談も持ちかけた。しかしあんたらはよくその無理を入れて立派にわしらの期待に沿ってくれた。そのそれこそ骨身を削ったあの優秀な軍艦を
むざむざ壊してしまわねばならぬような羽目にしてしまって。閣下、そのお言葉だけで十分です。我々の科学と技術には限界はありません。問題は今後です。頼む平和君、やってくれ。主力艦を抑えれば巡洋艦で補ってみせます。量を抑えれば質で戦ってやります。平和君、戦おう。わしはもう戦争は始まったものと思うとる。アメリカだ、敵はアメリカだ。はっきりと海の向こうに姿を現しおった。すでにおおむねその理想もなり、まさに異様を太平洋上に示さんとするとき、こう玄関を中止するもやむなきに至り、今や帝国海軍の希少なる実験の地となりて、横須賀郊外千尋の海底に好機ある終焉を告げんとす。ああ、我ら再びその勇姿を見るはたまずといえども、慣例はとこしない。船体の重さを調べてくれ。
滞在してくれた。あ、今ですか。今すぐだ。できません、私には。大臣、だけで済んだわけじゃないぞ。分かっております。そりゃ、しかしあれには土佐には私どもの魂がこもっています。土佐を設計した時の思念のあの精魂込めたご寄進、私たち忘れたって忘れることができません。私たちだってこの3年間それこそ寝る間も寝ずに一本の鋲を一枚の鉄板の隅々にまで真心込めてこしらえた船です。可愛い我が子も同然の船なんです。竹中さん、そうでしょ。みんなだってそうだろ。その船が今我と我が海軍の大砲や魚雷で沈められていくんです。私は主任、ご自分の胸に聞いてください。主任だってあれを平気で聞かれるはずがありません。隊員水雷船隊であります。あ、生乗り、もっと突っ込ませろ。あ、一時機関に報告。生乗りし、もっと突っ込ませろ。一時機関に報告。よし。あいつの船が気合いかったか。田中さんも。あ、あれは第一隊船隊であります。おい、来たとしたぞ。よし、その行きだ。主任、そちらは道が違いますよ。主任。ああ、何考えてるんだ。しばらくでした。
こちらこそ。今日は何かご実験ですか。いやまあね。お、ところであとは最近駆逐艦だそうですね。は、もっぱら闇を伊達の方です。今度の演習にはこいつと責任方に分かれて火の火を削りました。いや、飛行機の方も大変猛訓練の様子ですね。は、飛行機はアメリカに立ち遅れてますから、1にも訓練、2にも訓練です。またこいつが輪をかけたがむしゃらでしたな。さあ、そう。いや、まったくご苦労様です。いや、閣下こそ管制本部の方へ行かってお忙しいでしょう。巡洋艦の方は着々と進みですか。おう、ご一緒にでしたか。小型のね、小型でうんと威力のあるやつと思ってね、小粒ながら敵の数万トンにも食らいされるような。おお、写真機ではライカですな。ライカまあね、早く乗ってみたいですな。ところが釣り心地は保証できません。建前はあくまで戦う船ですからな。いや、名前住まいは乗れてますからな。
子供たちはもう寝たのかい？こいつとみつこはまだ。そろそろ楽器試験だね、こいつは。今夜はあなたがお休みになるまで頑張るんですって。そう、私が眠気覚ましってわけだね。どうだ、みつこのピアノはだいぶ上達したんじゃないか？まあ、お分かりになりまして。分かるじゃん、大丈夫。あなたに似てコリアさんだから。お紅茶取り替えました。僕は何言ったの？要求された君、兵器は絶対動かせないんだよ。しかし、スピードのことを考えますと。もちろん、速力の33のと、これは絶対に動かせないんだ。君はあちら立てればこちら立たんなら、何も苦労はないんだよ。あちらも立て、こちらも立てるのが、我々の狙いなんだ。伸ばしたまえ。管の長さ。速力はこれで補いつくよ。大丈夫でしょうか？何を？自分の設計でも従来のものよりずっと長くなってるんです。そこが君工夫じゃないか。ケトの決めた一般原則なんかにかかっていたら新規塾の設計など生まれませんぞ。まあとにかくやり直したまえ。速力は30ロット以上も出ているんだ。片ドンの君設計でただ長くばかりしたら手法をぶっ放すどころか長くなっただけでも君顔はまくたって、艦隊の強度が肝心なんだ。波に対する抵抗を十分考えを入れて、もう一人にしてもらえ。やります。ご苦労。いや、谷間。あ、どうだったね、山岸君。いや、完璧ですよ。おお。まんまと失敗ですよ、実験は。やっぱりあの方じゃ重心が高すぎました。安定が悪い？悪いどころか、あれじゃ高級旋回をした時傾きすぎて魚雷の発射など思いもよらんですよ。飛鳥がね、主任がダメだっていうのを無理に頑張っちゃったんですからね。無理なんだな。3000トンで5000トン級の威力を持とうってんだから。あなたの方はどうです？ご同様だよ。万策尽きたね。また落第だ。新規ばきなしだよ。いずこも同じ秋の夕暮れが。何かいい知恵は出るもんだな。いや、行き詰まるのは当然だよ。僕は船の形だけをどう変えたってダメだと思う。機関だ。問題の鍵は確かに機関だよ。米国の C 型、アメリカのオマハ級、これら5000トン級巡洋艦の持つ速度、攻撃力、防御力に勝るとも劣らぬ性能をこの3000トン級以下の巡洋艦に持とうというのですから、従来の喧嘩常識から言えば、あるいは無謀だと言うかもしれません。がしかし、私はやって可能だと信じている。その根拠はですね、排水量に対する裸の船体の占める重さの割合は、駆逐艦および戦艦がそれぞれ 35% 程度なのに、巡洋艦は 45%、10% 多いわけです。この点を封じれば、この程度の
重さの節約は十分可能だと思うのです。次に排水量に大きな関係を持つのは機関です。これも従来駆逐艦並みの速力を出すのに、巡洋艦は駆逐艦よりはるかに重い割合を占める機関を用いています。この点もおかしな話でありまして、ちょっと、いや、結論まで伺いましょう。結論は簡単です。攻撃力を弱めることなしに、排水量を節約の罠と触れる余地は、船体と機関にあると信じるのです。なるほど。で、船体の技術的処理はどの程度まで進んでおりましょうか。そうですね、残念ながらまだはっきりした見通しはついていませんが、まあ今一息というところでしょう。しかし機関そのものはそう軽くなりませんよ。なぜ馬力の出る、能率のいい機関をできるだけ軽く作る。もちろん私たち必死の努力をしております。しかし、巡洋艦の機関は、速力の点では、それは駆逐艦並みでいい。だが戦闘力の点から言って、相当敵の破壊力に耐えうる、頑丈なものでなければなりません。機関の防御なら、船体の構造や装甲で補いますよ。いや、単に、敵の弾に対する防御というだけではない。航続力と耐久性から言っても駆逐艦並みに軽くはできんです。それはもちろん従来の設計技術では、いや、我々だって総意の限りは尽くしております。しかしこれは大体無理なんだ。従来のものより重くならん範囲でというなら分かります。では、改めて機関の設計する側としてお願いしておきます。巡洋艦の機関は主砲その他の攻撃兵器並みにですな、従来必要とされていた割合だけは絶対に動かせないものとして今後考慮願いたい。それは困る。私にはうなずけんで。いや、私もこれだけは譲れない。それは君に横車だよ。私も譲れん。やむを得ません。お互いに信念の相違ですか。信念？そうです。まあ、高木さん。いや、設計に対する信念と責任は絶対に捨てられんです。設計の責任は基本計画性に至る。私は言います。しかし、不可能はあくまで不可能です。その不可能を可能にしてくれたまえ。信念はそこにあればいいんだ。平野さん、それこそエゴムーマだ。たかを言いたもうだ。高木さん、今は議論してる場合じゃない。是が非でも一日でも早く試作艦を作り上げて海に浮かべることなんだ。ただそれだけなんだ。君はそう思わない。機関を軽くすることは、これは高木君の話では、あるいは困難かもしれん。となると、すべては我々の研究する艦の構造いかんという、この一点にかかってくる。君たちの任務がいかに困難であるか、これはもう私もよく分かっておる。がしかしだ、孤独湖に至ってはもう理論じゃない実行なんだ。この上は君たちの経験と気迫とで突き破ってもらえるほかに道はない。
熱意と誠意とさえあれば、私は必ず道は開けると信じた。主任、高井閣下ははっきり言われたんでしょうか。期間を軽くすることは困難だと。我々としても不可能に近い研究を是が非でも完成しようと意気込んでいるんですから、機関の設計の方でも当然それくらいの意気込みを持っといてくれんことには。うん、そりゃそうですな。君らそれでも帝国海軍の造船官か。君たちは一体援護者が行かなければ敵陣に突っ込めんの。味方機の自爆を見んければ鉄管に対応あたりはできるのか。なのにそらにあの尊い犠牲を出している海軍の猛訓練を君たちは一体どう考えてるんだ。そんな不平がましこというのは見骨を作り立てまつるという信念に欠けているからだ。主任、頼まん。頼まんよ。僕一人でやる。あまり気にしちゃいかんです。あれはね、実は私を叱るけど、ほら、いい気になって、それはどうですなんて言ったもんです。まったく失言でした。違うよ、今日のは。信念に欠けているとはっきり言われたんだ。腹の底まで答えたよ、僕には。疲れてるんだよ。さあ、ご飯の支度ができましたよ。はい。お父さん、今年はダメだね、キク。お椀みたいのちっとも差がないや。抜いてしまえ、差がんやつは。構わないの、お父さん。よし。
相変わらずお早いですね、先生。よいしょ。おはよう。おはよう。おはよう。近いんだね。近頃は親父の方が叩き落とされましてね。さあ、よく使って。おお、ありがとう、ありがとう。うわ、うん、いいよ。お、いいお船だね。ほら、行くよ。ほら。ほら、来た、来た。おい、ほら、また来たよ。おい。お食事なさいます。腹が減ったよ。お父様。はい。はい。もうできたのか。もうこりゃあったかそうだね。何かお詫びあげようか。お母さんにねだってごらん。あら、お父様からいただかなくては。お父さんは忙しくて買いには行けないよ。でも今日ほんのに3時間ぐらい私とご一緒にね。いいでしょ。うん、どこへ。音楽会。音楽会。お父様、きっと来てよかったと思いになるわよ。まあ、ならんね。でも、交響楽にはお父様、100人前後の演奏者が出るのよ。とても楽器の種類が多くて、それは複雑な組み合わせになってますの。ですから、指揮者がいて、初めて一つの音楽にまとまっていくんですわ。指揮者がダメなら、それこそ命名の演奏者が勝手な調子を出してしまって、どんな優れた作曲でも、魂が抜けてしまいますの。お父様。お父さんは仕事の方が楽しそうだ。
電話だ。連絡が取れるのであれば全員すぐ集まるように伝えてくれたわ。はい。ありがとう。ご苦労ですが、日曜までお仕事へ。いや、あなたこそ。実はね、高井さん、今朝ふっと思いついたことがあってね。いや、私もなんだ。子供と遊んでるうちに妙にすっといい知恵が浮かんできましてね。おお年を取るとお互いにせっかちになってね。まったくですな。ところでね、僕の方はどうやら見通しがつきそうなんだ。実はね。いや、まあ、私の方も、例の機関の件、あなたの要求通りうまくいきそうなんだ。というのはね、ちょっと、まあまあ、いや、まあ、僕ののから聞いてくれたが、どうかね、君、こんなふうに狙いをつけたんだ。大臣ね。つまり、こう、かつお節のような格好で作るわけだ。昔の新章型に似てますね。そうね。で、波をかぶるこの手先か砲塔にかけては、こんな具合に思い切り高くする。それからこの機関部のあたりは、これは傾いた時の復元力を出すために、この程度の高さにするんだね。それから後ろの砲塔からこの友にかけては、これは波をかぶらない程度に思い切り低くする。つまり、上甲板がこんな風に三段の曲線を描くわけだ。こういう風にすれば、船を相当細めにしても、絶対に折れたりする心配はないと思うんだ。第二の狙いとしては、従来防御だけの目的で、この減速や甲板を張っていた装甲板を、艦の構造を厳重にするような張り方に工夫するんだ。例えばだね。なるほど。それからだね、寝方を節約するために軽めやらなんかもできるだけたくさん開けるんだ。以上が大体僕の見通しなんだ。気がつかなかったな、そこまでは。主任、私の患者今度こそきっとものになります。患者ないよ君、私は確信を持っとるよ。いや、これは失礼でした。
では山岸君、すぐ仕事の分担を決めよう。そう言ってくれたわ。あ、谷君。あ、竹中君はまだかね。はあ、散歩に出かけたそうで、いつ帰るかわからんそうですか。もう一度連絡してみましょうか。いや、それほどしなくてもよかろう。本人だいぶ疲れていたようだから。よう、すいません、遅くなりました。要件は皆に話してあるから、後でゆっくり聞いてくれた。素晴らしい。世界一の船ができるぞ。優秀な性能に震え上がったと見えます。しかし我々覚悟しております。断じて閣下極真の決勝を奴らの思うままにはさせんつもりです。お願いしますよ。だがね、浅田君、我々当選官にはご心配ご無用ですよ。何山を入ったってまた新手を考え出しますからな。お、これは大事な奥さんを落ちくぶりしてしまった。いや。
大丈夫か、谷。大丈夫だ、ありがとう。どうしたんだ。あ、いや、なんでもないです。谷君の病気は知らなかったのか。私たち今までにもたびたび休養を勧めたんですが。大丈夫です、大したことありません。主任、帝国海軍は身動きできんほど縛られてしまったのです。前には主力艦と航空母艦だけでした。今はもう巡洋艦、駆逐艦、潜水艦、何もかも制限されてしまったのです。我々はどうしても活路を見出さなきゃなりません。主任、私はまだ働けます。お願いします。Following is the key statement of the recent address by the delegate Stimson. He says, for the past 8 years,It was the aim of the American delegates to nail down the expansion of the Japanese Navy until such time as we outbuild the Japanese for naval supremacy. To the Japanese government and its delegates, we cannot help but extend our profound admiration as well as respect for their magnanimity as to the drastic step which they forced upon themselves, desperately abandoning the three-power principle which was unanimously adopted by the Japanese nation. And moreover, she was aware that as the outcome of this agreement,which she so graciously recognized, she would inevitably be opposed by superior naval powers. ですが、平賀閣下ではありませんか。平賀ですが、はあ、お見忘れでしょう。もう10年になります。ワシントン会議の後でした。加藤閣下の病室で浅香とも一緒でしたが。おお、浅香さんと同期の。あ、吉野です。そうでしたか。それをどうしていられました。大陸の方でろくろくお役にも立ちませんで、いたずらに東奔西走してるばかりです。とうとう朝霞とも会えずじまいでした。朝霞、朝霞、日本は立ち上がったぞ。貴様の敵、米英の圧迫を跳ねのけてな、満州を解放したぞ。失敗するな、帝国海軍は無敵だ。
事変の際夕張を見まして。お、夕張を。そうでしたか。あの凄まじい威力に祁答殿もすっかり度肝を抜かれておりました。あの時の気持ち、全く涙がこぼれました。異教にあって軍艦橋を見た時の嬉しさ、誇らしさ、これは海外同胞全部の気持ちです。閣下、どうぞ新鋭艦をどしどし作ってください。我が海軍の技術というのはますます充実しております。僕などが引退してもびくともしませんよ。引退と言われますと？近日ね、海軍をさることになりました。第二工学部設立の件は今日の評議会には諮れないのかね。は、大体準備はできておりますが、重要案件でございますから、今一応検討の上。重要であるからこそ君急ぐんだよ。早く審議すればするだけ大学の内容が充実するわけなんだ。第二工学部を設立することが大学当面の急務だということ、忘れようにしてくれたわい。はでは本日の評議員会に提出いたします。そうしてくれたわい。何か他に？は、それからちょっとおしまんの時間に診察をお受けになったらいかがかと思いますが。何？は、病人じゃないよ私は。しかし先立ってのご病気以来。あれはもう君すっかり良くなったよ。それにその予定を見たまえ。今日も明日も明後日も診察してもらう暇なんかないよ。はい。ご面会の方がお見えになりました。はい、おお、これは珍しい。さあ、どうぞ、落として。はい。失礼いたしました。どうぞ。うん、よ、よ、いや、どうも。いや、ご無沙汰しております。こちらこそ。いや、お多忙中とは思いましたが。いやいや、それはよく。そうそうそう。それはわざわざ恐れ入りました。ちょっとお奴れになりました。いやいや、さあ、どうぞ。どうそれに、今日はお伝えしたいことがありまして。閣下。ご存知でしたな、吉野。あれは最近亡くなりました。亡くなられた？どちらで？マライです。スパイの件で収監されました。釈放はされましたが、体が参っとったので、激烈なマラリアに抵抗しきれなかったのです。惜しい男でした。そうですか。死を覚悟したとき、私に遺書を託しました。
その時この手帳が添えてありました。あちらで列国の軍艦を見ていろいろと意見を書き留めています。もちろんご参考にはなりませんが、閣下に読んでいただければ本望でしょう。吉野は閣下を崇拝しておりました。いや、呼ばせていただきましょう。私は吉野を連れて行きます。いや、朝香も飛行機で死んだ沢井も今度の公開には連れて行きます。ひょっとすると赤道を変えるかもしれません。そうですか。衆議院の皆さんがお集まりでございます。はい、では。あれですか。では、心からご相当をお祝します。閣下もお体をお大事に。ありがとう。巡洋艦3隻、駆逐艦1隻を駐破し、敵機200機以上を撃墜せしめたり、我が方の損害、巡洋艦1隻、駆逐艦1隻、勝破するも、戦闘に支障なし、未帰還機15機、以上が本日15時の大本営発表であります。失礼して、お休みになったら。先生。どうぞお楽に。どうぞ先生。大丈夫だよ。それほどの料理じゃないよ。あの、お羽織。いいよいいよ。もうしばらく来てよ。先生。先生。先生、何度も申すようですが、今度の入学式にはお休みになっていただきたいんですが。まさか君、それは教師会の決議じゃなかろうね。私たち文科生といたしまして。心配しなくてもいいよ。自分の体を自分が一番よく知ってるんだから。君たちも経験があるだ。入学式は学生が決意を新たにして人生の道を大事な儀式だ。いかん。告示の代読は絶対にいかんよ。今のラジオを聞きたまえ。学生の先頭に立つ総長がのめのめ寝てる場合じゃない。
な耳で聞いてみて、絶対出ない。先生、これは入学式の祝辞ではありませんか。そうだよ。いいから読んでくれたまえ。新入生諸君、諸君は国家の期待と一門共闘の予防を一身に担うて、今日帝国の最高の学府に入学したのであります。諸君がこの栄誉を勝ち得たのは、元より良き天倫を受け、多年啓説の功を積んだためとは申しながら、筆教盛大のお恵みに他ならんのであります。今や皇国は世界の二大強国を敵とし、総力を挙げて建国一滴一大決戦を敢行しつつあるのであります。諸君が休んでて日日の学業に専念できますのは、ひとえに高温の広大無辺なるによるものであります。さらに諸君は二十幾年諸君の君育に心血を注がれたる父母の恩の三回にも勝ることを回想し、月一緒に感謝の念に耐えぬものがありましょう。皇国に学徒たる者の本分は、至誠学をもってスメラミ国に使えたて祭るにあるのであります。まことの総意とは、まことの独創とは、ただ他の気球に身を停止、幸運の不要苦に心感を砕く、順中一途の生より生まれるものであります。諸君はよく学生たる本分を忘れることなく、いつにても何時にても召されれば、ようやく戦場に赴き、一死君国に報ずる決意を固めつつ、しかも沈着冷静に勉学すべきであります。私は頭で起きておりましたんですけど、だいぶ衰弱いたしておりますので、ではお目覚めになるまでこちらで。
お見えでございますよ。竹中、ここへ渡しなさい。申し訳ありません。前から伺うとは思いながら。いや、ありがとう。どうだね、みんな元気でやったかね。はい、みんな一生懸命やっております。いい船が続々できて、陰ながら喜んでいるよ。山石君、覚えてるかね、土佐を沈めた時のこと。あ、みんな泣いたね。あの気持ちだ。あの気持ちさえ失わなかったら、日本の海軍はますます無敵になっていくよ。君たちが羨ましいよ。実は私たち、これ言ってお願いがあるんですが。所長、所長はかけがえのないお体です。総長を辞めて養生しろというのかね。みんなもそう言ってくれ。行為はしみじみと分かる。お願いです。この際、今少し回復されるまででも。ご労災だから君いられんのだよ。しかし先生、今電車も十五も一丸となって働いている。学生も真剣に戦っている。お役に立つ限りわしはやめられん。俺が最後のご報告になるかもしれない。あと半年ぐらいかもしれないよね。先生、先生。倒れて後やん。倒れて後やん戦えるよ。